正しく生きること、誰も悲しませずに生きること、はみ出さずまっすぐに生きること、それが間違わないで生きること、ありのまま生きることが正義か、魂魂生きるのは正義か、僕のあるべき姿とは何だ、本当の僕は何者なんだ、教えてくれよ、教えてくれよ。今日も答えのない世界の中で願ってるんだよ、不器用だけれどいつまでも君とただ笑っていたいから、跳ねる心臓が体揺らし叫ぶんだよ、今こそ動き出せ、弱い自分を何度でもずっと食らい尽くすこの間違いだらけの世界の中、君には笑ってほしいから、もう誰も泣かないよ、強く強くなりたいんだよ、僕が僕でいられるように。Yes. En on 4. Arin mitu beatit. Vedit Kondi. videota tällä samaa paskaa. Geometry Dash. Joo. In God we trust.